作チャンネル準レギュラー高知優吾さんです。中井さん、スマップの中井さんとか番組でお話させてもらった時に、ママ好きなの、ごめんなさーい。なんだ。うわあ。どうも、笠子です。さあ、今日なんですけども、これすごいですよ。はい。なんと、ストーンズ高知さんの一日豆体験。どうした。いや、もう緊張して。すごない。すごいよ。そうなんですよ。もう以前ね、高知さん、まあウゴサックとか言わしてもらってたけども、みんな準レギュラーになっていただいたじゃないですか。そうですよ。まあほんまにさ、うん、動画撮らせていただきたいなみたいな話してたでしょ。うん、っていうかさ、高知さんのさ、ファンの方々の温かさなんなのあれ。本当ですよ。やばない。すごいですよね。俺実はちょっと怖かったんよ。うん、結構言ってたやん、いろいろ、はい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 、ちょっと失礼なこととかさ、うごサックとかさ、ぶっちゃけ意味分かれへんやん。でもさ、コメント欄見てたらこっちあったかいね。いいと思うっていう人もいる。まあ逆にどうなんそれみたいな、それこっちサックでいいんじゃないのっていう声もあった。ありましたね。だから今日ちょっと本人に決めてもらおうかなと思って。何サックか、どっちで言ったらええの。まだ俺らも悩んでるところやから。確かにね。そう、でたくさん温かいコメントいただいて、うん、その中でもぜひ一日ママ体験を見てみたいみたいなことがむちゃくちゃ多かったから、ちょっとね、うん、お願いしてみたところ、はい、心よく了承してもらいました。あー、ありがたい。ありがたいね、ほんまに。相当楽しみよ。楽しみ。ちなみにやってもらうことは、まあはい、結構今までいろんな人がそうですねやってくれてはるやん、はい、まあ、やっぱりその流れでいこうかなと思ってるんで、うん、まず一つ目は、まあ、あとでもちろんおしゃべり軽くさせていただくんですけども、うん、やっぱあれでしょう、うん、パパチャーハン。パパチャーハン。で、うん、チャーハンどうされますかって一応ゲストの方に聞くんですよ、うん、そのもしあれやったら僕がいつも作ってるチャーハンのパパチャーハンってあるじゃないですか、うん、あれも準備できますし、うん、あのもしよかったらゲストの方が、作りたいものがもしあればみたいな形で聞くんですけども、はいはい、今回高知さんにもちょっと聞いてみたら、うん、結構なんか、うん、ちゃんと知ってるというか、うんうん、それも聞きたいよな、うん、料理どうなのかとかさ。あ、そうですね。そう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 、うん、結構ご指定があったから。はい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 。楽しみですよ。うん、楽しみ。なんかね、レタスとかあったで。おら、そうやん、レタスチャーハン。これで下手やったらめっちゃおもろいじゃん。で、チャーハン作っていただいてですね、うちの子供たちにちょっと食べてもらうみたいなのが一つ、はい、もう一個が、ちょっと当時が、うん、まあ、もうすぐな高校3年生になる中でいろんな悩みがあるから、はいはい、ちょっとコーチさんとツーショットでいろいろ悩み相談とかやってもらおうかなと思ってます、うん、そして、3つ目がですね、あれですよ、うん、ママごとです。これいいじゃん。これ見たいでしょ。これは見たいよ。センハルとコーチさんで おままごと。かわいいぞ。でもあの事前にセンちゃんにもハルちゃんにももちろん伝えて、うん、あのかっこいい人が来るよって言って、うん、言ってたらもうハルちゃんえらいテンション上がって。おらば。そうなのよ。結構1週間ぐらい前からもう伝えててんけど、うん、もう1日経つごとにかっこいい人はいつだっけ。ハルちゃんがいや、まだまだ先だよーって毎日かっこいい人はいつ来るって言ってます。すごい楽しみにしてると。そしてラストが、うん、もうこれ定番ですよね。定番コジサックと仮面ライダーここ。これもいいよ。これをちょっとやっていただきたいなと。最高だぞ。そう、最高だね。ほんまに楽しみでございますけども、うん、まずは、はい、本人にちょっと来ていただきましょうか、うん、はい、はい、というわけで本日もお話します。コジサックチャンネル準レギュラー高知優吾さんです。ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっと呼ぶの早くないですか。びっくりしちゃったんですけど、こんなスパンで来るの女の子かなと思って。ですよね。意外にびっくりしちゃって。ああいうのって、はい、早い方がいいです。いや、こっちからしたら嬉しいですけどね。ね、ありがたい。そう、喜んでくださったって聞いたからやな。いや、ああいうのってこうちょっと気を逃すと、もうなんかズルズルズルっていっちゃうから。まあまあまあ、確かにそうですね。で、前回お話しさせていただいたように、はい、ゆうごさんあれじゃないですか、あの舞台あるじゃないですか。舞台ありますね、うん、そうそう、だから舞台前にやっとかんと。確かに。っていうのがあったから。クソ忙しいっすよ、今。ほんとすいません。全然忙しい。そう、だから冗談冗談。いやいや、ほんまに忙しいから。カジサクチャンネルは珍しく、うん、俺先席ゴホゴホしてたよ。今、朝です。あんまないから。俺もびっくりしました。すいません、スケジュール合わせもらっちゃって。でもございません。しかもこの一日ママ体験というところで、うん、はい、っていうか、はい、ほんとファンの方があったかいですね。いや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 、
それこそね、カイサックファミリーのファンの方だったりもあったかいし、いやいや、もうびっくりしました。いや俺、あのアップされた次の日、王様のブランチのロケだったんですよ。はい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 。そして軽井沢で、お母様方から、ウゴサックって言ってすごい、あれみたいな。すごいっすよね、スタッフさんとか見てなかったら意味わからんからな。そうですね、確かに。最近新キャラ始めたんだなと思われるの。いやでもなんかすごいありがとうっすね、本当に。ありがとうございます、ほんまに。ぶっちゃけどうですか、こいつさん。あの時ノリで僕ウゴサックとか言うてたじゃないですか、はいはいはい。まあ、意外と反応悪くはなかったんですけど、うんうんうん、ただ一部はやっぱり何っていう感じにはなってると思うんですよ。まあまあまあ、そうですね。でやっぱ多かったのがやっぱこちこちサックっていうのがいいんじゃないかっていうところがあったんですけど、ぶっちゃけもう準レギュラーじゃないですか、はいはいはい。今日もう決めちゃいません、どっちがいいかっていう。どっちがいいかって言ったらどっちもあれかもしれないですけど、うん、いやもうどっちかにしたいんで、ウゴサックか、コチサックか、はい、どうしましょう。どうでもいいです。ねえ、はい。それはそうなのよ。それはそうなのよってないや。そうな上大事じゃないか、でも。今後お前、コーチさんがお前ジャージ着てくれることもあるやろうから、っていうか着させるし、準レギュラーやねんから、ってなった時のここやから。そうやな、無駄やから。大事か。いいんすか、どっちでもほんまにいいとは思うんですけど。いや、いいですよ。なんならもう子供たちに今日決めてもらってもいいですし、どっちが呼びやすいってやっぱ大事ですからね。それでいこう、確かに確かに。こっちか、ウゴかって。これはかなりの確実でこっち作る。わかんないですよ。いや、わかんないですよ。わかんないかな。いや、同じ血引いてるんで、確かに。もしかしたらウゴになるかもしれない。こじあたりがウゴ作る。ちょっとあっていいですから、なんか。後で聞いてみましょうか。というわけで今日ちょっといろいろやっていただくんですけども、まずチャーハン作りなんですが、はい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 、はい、え、僕ちょっとびっくりしたんですよ。いろいろご指定あったじゃないですか。いや俺びっくりしました。逆にみんなして、そっか、してないのかなと思って。してない人もが多かったです。そうですよね、ヒカルさんとかがちぎってましたもんね。そうですよ、よう見てるわ。で今もう今やからもう言ってええと思うけど、ミクロさんに関しては嫌だって言われましたから。いやもう料理ちょっと僕できないんでって言って、いや全然いいんですけど。え、で、もう結構やるんですか。あ、自炊結構しますね。これはいやだから逆に、つまんない絵になっちゃうかもしれないです。どういうことですか。いや、ただチャーハン作ってる絵だけ、朝っぱらからチャーハン作ってる絵になっちゃうんで。それがいいんですやんか。いいっすかね。俺、むしろ見たないですもん、失敗するとか。いや変わったもん、玉ねぎちぎり出したらカットしますよ、俺。編集的に。いや料理でカットはやさ、なんか分かりづらかったね。ほんまそうですよね。助けてくれんと、それは。準レギュラーやったら助けてくれんと、テレビ長いねんか。申し訳ないです。まあカットだと野菜もカットしますからね。そうそうそう、ちょっとややこしかったな。いやもうポンポンポン言ってもらわんと。朝早いっすよ。こっちだってそんな回んないっすよ。同じ条件だ。わかる。朝のテンポやないこれは。ほんまに。でもちょっと楽しみやね。はい、そしてちょっとお願いこちらからさせていただいて、当時とちょっとツーショットトークしていただきたいなと。いやいやいや、全然なんか僕でよければ。よろしくお願いします。なんか結構なんか悩お悩みとかあったりするらしいので。まあ、そうっすよね。その辺ちょっとご相談させていただけたらなと思います。そして、千春とおままごとなんですね。いや俺ほんとこれ大丈夫かなと思って。何がですか。俺ちっちゃい子と遊んだ記憶っていうのが、まあ、甥っ子とかは遊ぶんですけど、はいはい、でもなんかそんな女の子の遊んだ記憶なくて。うわこれね、姪っ子もいるんですけどまだ1歳とかなんで、なるほど、ちっちゃすぎるんですよね。なるほどね。だからそこら辺のなんていうんですか、いや、わちゃわちゃする時期じゃないですか。そうですね。その時期の子たちとどう接すればいいかっていう。先にお伝えしておきます、はい、絶対テンパります。慣れてればね、はいはいはい、慣れてればいけますけど、はいはい、今の情報を聞くと絶対テンパります、はい、あ、テンパるんだ。なぜなら、はい、やっぱり僕入っていかないんで、基本、はいはいはい、もう3人の空気でやっていただくんで、怖えあの平気で喋らなかったりするんで。あーそっか、もうリアルおままごとだから。あー怖っ。ちょっと配役もらえない可能性あるんですか。それは大丈夫。あ、それはもらえない。配役はあるはずです。あ、あるんだ。なんかせんちゃんが考えてたんで、はいはいはい、でもせんちゃんとはるちゃんが考えてるのは配役だけなんで。そっか、じゃあ俺がどっかで一人芝居始まるかもしれない。いや、知らないって方あります。だからイメージ
メージで言うと鶴瓶さんと絡むと思ってください。いやマジ鶴瓶師匠と筋なし筋なしみたいな感じでもうその間合いでやってもやっていただくしかないというところでございます。はいはい、そしてラストですよ。これも定番なんですけども、はい、もう小地作がね仮面ライダー未だに大好きでございまして、いやそうですよね、ちょっと仮面ライダーごっこというのをもう後半2つがもう不安で不安で仮面ライダーも全然知らないし、まあここだけの話、最終的に仮面ライダーごっこはやられていただいてもらってまあそんな感じ、いい感じだよね。まあ、間違っても勝たないようにしていただいてそれだけお約束でやっていただけたらなと思いますんで、はい、よろしくお願いします。じゃあ早速、はい、チャーハン作りからやっていきましょうか。はい、はい、それではいきまーす。あ、オナシャスはもうしたかオナシャスはもうしたよ、ね、してましたね、してましたね。今回やれねえんだって思いながら見てましたけどそれで言うとすいません、カメラ回させていただいて勝手にすみません。お菓子前回ありがとうございました。あ、全然全然、今ちょっとこれサムネ貼っていただいてると思いますけども、うん、最高でしたわあれ。いやいやいや、よかったですよ。あれありでしょう、小石さん、子供たちのためもちょっと考えてくれたでしょ。いやいや、もちろんそうです。でしょ、はい、それで言うと一つ謝らなあかんことあります、はい、一瞬で大人たちが食べてしまいましてえ、マジですかいやいやいや、テンション上がりすぎてもうて、特に吉富いうやつがもうむちゃくちゃ食べてる。山田さんでした。ちょっと俺一つ言いたいんすよ。ちゃんと走れよ。俺らの俺らが言いたかったこと言ってくれた初手歩いてましたからね。もう本当にもうこんな突っ込める立場じゃないですけど、あれは視聴者としての意見をここで言わなきゃダメだなと思って。さすがやわ、本当に一回も走ってないですからね。そうですよ、そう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 、視聴者来なかったらどうなってたんだっていう話で、視聴者さん来なかったらもうオクラやったから。あれはそうですよね、限界だったんだよあれはね。えいやいや、限界、僕その頑張りが見えなかったどう見ていいか分からない。そうなんですよ、なんか頑張って編集であったかい感じにしようとしてるなって伝わるんですけど、全部バレてる。もう高知さんがここまで話してくれないと俺はもう話さなあかんか。これは初出し情報、初出し方、はい、まあ言うてもね、はい、結構ちょっとは頑張ったかなっていうラインで動画としては成立したかなと僕思ってるんですけども、はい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 、実は裏話があって、はい、実は裏で初日の初日、はいはいはい、夜に僕に一本連絡来て、はい、吉富から、はい、もういいですかねやばやばちょっともう足痛くてあいつ初日でリタイアしようとしてたやばこれほんまに。いやいや、でも初日結構頑張って歩いたからですね、距離が。え、距離を結構初日行ったから。あ、100キロ中40とかね、はいはいはい、18キロ18キロ18キロだから頑張ったんですよ。いやいや、頑張ってはいるんですけど、いや、ほんまに無理やったらええけど、はい、そのえ、ぶっちゃけどうなんすか。お前、行けるっちゃ行けるっちゃなんで、なんでお前がやりたいって言い出したんやろそうそうそもそもが。いや、そうですよ、だって俺があの収録行った時に走るんですよみたいな言ってた自信満々に言ってたでしょ。言ってから俺上がるの楽しみに待って見たら見たで何やってんだこれ寿司食ってましたもん途中でね、カラオケやって何のドキュメントみたいないや衝撃、僕だから電話で、うん、どうすんねんって。そうですね、ちなみに今目の前に駅がありましてリタイアするにはちょうどいいんですよやべえ、バラすなバラすなちょうどいいじゃないですか。でも聞いたら、はい、いや、ぶっちゃけまだ頑張れますって言うから、じゃあもうちょっと頑張ったらって、うん、なぜかっていうと視聴者さんに事前にあれ伝えてたから、うん、先々で待ってる人もいるんだろうから、まあまあまあ確かにそうですね、それを伝えたら吉富も確かにそうですねって言って分かってたな、そこまあ確かにそうですよね、自分でやってでもこれだけはしてください、そっからほんまに頑張ったんですよ。あ、そうですね、まあまあまあ、だって18キロでリタイアしようとしてたやつが最終的に40キロオーバー、そうだね、一回も走ってはいませんけども、そりゃそうだな。いやいや、8秒ぐらい走りましたね。8秒ぐらい走るって小学生の 50m っすよ。頼むでよ、ほんまにわざわざ言ってくださってありがたい、ね、すいません実はそんな裏話があったということでございます。いやいやいや、はい、というわけでまずは、はい、パパチャーハン作っていただきましょう、はい、よろしくお願いします。さあというわけで、はいはい、早速やっていきたいんですが、うん、ちなみに、はい、高知さんが
こう準備されたのがこちらです、ね、はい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 、はいはい、もう先言っちゃっていいんですかね。全然いいですよ。まあ、今回は、はい、なんか僕も普段食べてるシンプルなカスチャーハンで、いいですね。僕も食べてるってことは本当にご自身でレタスチャーハン作ってるんですか。普段めちゃめちゃ自炊するんで。すげえ。いやでも本当見せるようなものじゃないんでちょっと恥ずかしい気持ちはあるんですよ。こうじゃん。それがいいです、ね。そうなんですけどね。何を言ってますの。YouTube 読んでるでしょ。いやいや見てます。一番見たいのがそれ。リアル見たいんですよ。リアル見たいよ。これちなみにご飯なんですけど、はい、うち炊いといたんでそっち使って。あ、全然全然、ね、そっちでもこれじゃあちょっとそうですね、もったいないんで取っててください。いただきますわ、はい、メンバーでいただきますね。ありがとうございます。いつも通りにやってください。はい、わかりました。じゃあちょっと手洗させてもらっていいですか。ほら来たよ来た来た、ほら来た、いつも作ってるやつ。卵、まず卵で、2個ぐらいでいいかな。はいはいはい、先溶いときます。先溶いとく、あー、はい、いいですね。なん俺チャーハン僕も作るんですよよく、うん、僕やっぱ準備人間なんで、はいはいはい、僕も先にやっときたいなと。あ、なるほど。そうですよね、僕もです。これ性格出るんですよ、うん、そうじゃない人はもう直前でやったりするから、うんうん、ってことはこれで分かった。コウジさんって準備人間だ。俺めっちゃ準備人間っす。何やるにもしても。そうですね。ね、足りなかったら不安になっちゃうんだよ。不安になっちゃうから、うん、テスト勉強とかも結構しっかりするタイプでした。全然しなかったっすね。一緒似てるかも、マジで。共通点探してるな。似てるわ。本当に今だから言いますけど、うん、高校時代の時とか、うん、前日に友達に電話して、うん、どこ出るんだって聞いて、うん、そこだけ暗記しました、マジで。マジで一緒。ね、お前やってねえだろ。俺はもうちょっとリアルでいくと、うん、テスト本番中にもうちょっと肘上げてっていうフレーズをやめろ。でも、でもありますよね、咳払い2回で1回どけみたいな。やめろやめろやめてくださいよ。あったよ、前の席の友達にたくさんの人が見るんですよ、これは。チャーシューを切る。はい、まあ、普通にちっちゃくですね。だパパチャーハンも一緒やろ。うんうんうん、チャーシュー、うん、チャーシューね。チャーハンで言うたらもうこのご時世ウーバーで頼めるわけじゃないですか。いやでもウーバーで頼むより作った方が早いっすよ。かっこええな、本当に。ほんで作った方がうまいしね。うまいっす。ぶっちゃけ本当に料理できるってやっぱりええよね。いいっすよね。かっこいい。かまぼこを入れるあたりちゃんと本当に好きな人ですね。手際いいわ本当に。いやもうこれ違うやろ。いやいやいや、かわいいっすね。カメラ回ってるからちょっと丁寧に切ってますけど家だともっと雑ですからね。なんかでもあれを聞きましたよ。何ですか。なんかまたご飯行ったんでしょ。行きましたよ、本当に。めっちゃええやん、仲良しやん。仲良しよ、もう楽しいって、もうご飯が。大丈夫ですか、無理してないですか。言うて年離れてるじゃないですか、トンボと。いや、ちょっと無理してる。無理してんか、お前。大事な時期に。おい、そりゃそうやろ、お前。無理してんのか、お前。話合わせやろ、そりゃ、お前。いつも楽しそうに笑っとるやないか。いやいや、本日でも楽しいですよ、マジで。嬉しいわ、ありがたいな、ほんまに。トークも省エネモード入れようかな。そうですね、一旦入れるなよ、絶対。こっち側は絶対入れるんだよ、そんなの。コーチだけに。やかましわ、お前。こっち側で、お前。ややこしいな、こっち側で。コーチで、お前。やかましわ、お前。お前だよ、やかましいの。全部入れた。いや、本当に謝ってください。笑いもできんね。どないなっとんねん。すごいよ、もう。コウジさん、バラエティって昔から好きやったんですか。いや、僕バラエティしか好きじゃないです、本当に。もうずっと、はい。それこそ日本テレビさんもスクール革命っていう番組で、はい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 、入ったんで、うん、そっからもうバラエティしか興味ないっていうか。あ、でもちっちゃい頃からちょっとこう笑い見るのも好きやったとか。好きでしたね。でもなんかどちらかというとあれっすかね。なんすか。なんてよくしたんだっけ。今もうレタスに。うわ、もう本当にいい感じ。でもちょっと緊張しません、やっぱりテレビのカメラの前でね。いや本当緊張しますよ。料理ってしないですもん、ね、何させてくれてんだって思いますけど。朝から本当に忙しい時期に、うん、忙しい時期に忙しいな。ほんまにこのチャンネルでよかったんだよな。でもコーチさんのファンはもう絶対に喜びますから、うん、いやいやいや、ごま油ですか。ごま油、さすがやな。全然ですよ、ごま油で。
フライパンを熱してね、うん、はい、あ、結構いくんだ。結構多めでいきます。結構多めで。一番最初なんか調べて作ったんですか、チャーハンは。いや、もう俺もそれこそ東司君とかと同じで、はいはい、東司君今一人で作ったりするじゃないですか。そのよう知ってます。あの中学生の時とか、うん、共働きだったんで両親が、はいはいはい、家で普通に作ったりもしてたんですよ。あ、もう作らな社内みたいなことですか。そうそうそう。で親父もチャーハン作るのとか上手で、それを見たんだ、近くで見てて。親父直伝やだな。そうなんですよ、ね、うわちゃんとなんか、うわ、いやちゃんとしてるわこれ、ちゃんとしてる。本当当時でしょ、当時もそうやからね。うん、本当そうですよね。でも結構そのぐらいの時期って一番大事だったりしますよね。確かにね。そっからきっかけで料理にハマって、ちょっと自分でアレンジとかしだすのよ。あ、そうですね。そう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 。チャーシュー入った。もう全部入れちゃいましょう。みんな食べますもんね。うん。具沢山。はい。来た。あ、具沢山すぎるか、これ。じゃあご飯もっといるか。あー、でもいいですか、もうちょいやって、もうちょいやって、で、ご飯ここに盛る分だけ盛っちゃって、余したものは。あ、そうですね、後で食べましょう、うん、いいですね、いいですね、うん、ここでご飯入れちゃいますね。好きな量ってください、余してもいいので。いや、全然うわ、きた。ただうちの子供たちチャーハンにはうるさいからね。あ、確かにね。やっぱりね、パパステーキとかもやってますもんね。さすがよ、もうご存知で。そうなんですよ、今もやっぱりね、休日があったらね、やるんですよ。あ、やってますね。はい、パパステーキって言うと子供たち喜んでくれて、うん、俺もやっぱこだわるんでね、うん、こう焼きたて食べさせてたら俺一人ずつ作るのよ。あ、そうなんですか。うん、そうなんですよ。もう一気になっちゃうとね、子供たちも一気にいただきますってなかなかならないから、一、うん、人ずつ、こう次誰食べるね、やって、一人分やって、うん、もう、はい、すぐ食べてって、うん、やったりするんですよね。すごいな。そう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 。先にここで味付けちゃいます。あら、塩で。レタス入れる前に、はい、塩。わかりますよ、そのレタスはね、あれですよ、炒めすぎるとあれなんで。なるほど。マジでちょうど今ね、もう本当にお腹空いてるんですよ。うんうん、朝子供たちも起きて、はいはいはい、朝ごはん食べてないんで、楽しみにしてると思いますよ。一発目俺のご飯でいいのかな。最高じゃないですか。こっちだから申し訳ないのがさ、ほんまはフライパン絶対振れんねん、こうバンバン。あ、そうですね、中華鍋なんで、ね、家庭のフライパンプラス、コーチさんやっぱり性格ええからさ、うん、できるだけうちのキッチン汚さないように使ってくれてる。ほんまバンバンってもうチャーハンバン飛び散らしたい人やねんけどね。全然すみませんね、そんな。どうしてもこうやるとあるんだから。そうか、うん、中華鍋じゃないんだね。家に中華鍋あるんですか。中華鍋1個あります、中華鍋のやつが。好きなんだ、料理が好きなんだ。あ、鶏ガラ、はい、この辺がまた違いが出るよね。パパチャーハンはウェイパーでいくんですよ。あー、確かにね。ウェイパーうまいっすよね。ウェイパー天才っすよ。天才っす、あれは。ちょうどいい感じになりましたね、現在。ご飯の量もぴったりです。よく作ってるから、全部目分やもんね、そりゃ。目分ですね。うん、でここで、はい、一回味見、あ、このスポンカーでいいっすか。あ、いいですよ。一発味見をされる。あ、うまっ。いいですね。うまい。一撃、うん、一撃ですか。一撃でもいいですけど、ちょっとこれ入れて最後醤油で。あそこでレタス。おお。あ、うまい。一回ももう一回味付けするのなしで、ね、うん。プロやな。ほんで最後醤油で香り付けか。そうですね。さすがやな。じゃあほんまにうまそうやなこれ。おもうチャーシューにね味がついてるやつだったんで、そこまで塩コショウも振らなくても、はい、そこもチェックしてたんや。しいな。おいちょっと待ってくれよ。本当にそりゃ好きになるわ。いったいったいった醤油、うん、香り付けの醤油ですよこれ。ほんま振りたいところですよ、うん、ね、ちょっと振りたいっすね、うん、いいですよちょっとぐらいこぼれちゃって。本当にあ、いいですね。
この香り付けがあるない全然ちゃうから、うん、焦げ目がつけてますからね、はい、A 準レギュラーが入ったもんやでありがたい話やな、ほんまに。はい、こんなもんで。お、来ましたか。来た、はい、見栄えいいっすか、普通に。もう全然いいですよ。大丈夫っすか、ちょっとこっちの方が、はいはいはい、すみません。うわ、めっちゃいい匂いする。うん、うまそう、マジで上手、上手やうまそうや、うまそうじゃん。こっち鍋残った方は後で俺ら食べようなべ、いや、来たうわ、ちょっと形整えて完璧だ、うん、シンプルな、はい、レタスチャーハン、いやー、うまそう。じゃあ子供たち呼んできます。はい、はいはい、というわけで子供たち来てくれました。いやー、ありがとうございます。改めて信じられへんやろ、うん、今度俺一つ聞きたいんですけど、俺のこと知ってる？知ってるよね、うん、TikTok とかでも見たことあるし。そう、時代ですわ。時代ですね。テレビで見たことあるじゃなくて TikTok。 いや、これリアルっすよ、マジで。 TikTok なんかもうやった記憶ないっすもんね。いや、もうだから切り抜きでこういうのが上がるじゃん。上がってくるんすかね。踊ってるのとか結構上がったりしてくれたそうだよね。ありがとうございます。あんまり良くないけどな、うん、その無駄な、まあまあまあね、あまあでも公式のやつもありますから、ね、あ、公式のもあるから、ね、あります、あります。そういうのもね、はいはいはい、はい、これどうですかみんな。いや、めっちゃうまそう。普段からコーチさん、コーチパパが作ってるんだって、自分で。な、ズバリこちらが俺が食べてるレタスチャーハン。レタスチャーハン、かっこええ店の名前みたい俺が食べてるレタスチャーハン、かっこええよ、ほんとに。じゃあ、あったかいうちにいただきましましょう。はい、はい、いただきます。いただきます。はい、正直な感想聞きたいな。いや、マジで正直に言ってください。めっちゃうまそう。庄司もな、よく一人で最近作るもんな、うん、いやいや、ほんと簡単だからこれ覚えてもらって。いただきます。うん、いった、めっちゃ美味しい。よかった。っ、今までさ、うん、いろんなママ体験してきた人いるじゃん、うん、その中で一番美味しい。うわー、うわー、すごいやん。よっしゃ、うん、お前そんなこと言うてもた。お前今のお前知らんぞパパ。まあまあ確かにね、今までまあまあまあ、まあ、そんなこと言うてもた。確かに。お前、中3までで許されるよ。高2で、でも実際うまいから。めっちゃ出ちゃった、それが。めっちゃ美味しい。すごい。よかった。いただきます。おい、めちゃくちゃうまい。うわー、いいね。ほんと？カンナどう？うん、美味しい。よかった。うん、センちゃんもいっちゃって。うん、美味しい。美味しい。うわ、うまっしょ、マジで。めっちゃうまそう。いや、後でパパ食べる。あ、じゃあ、ちょっと、せっかくね、うん、食べてみてくださいよ。確かに、いい。いや、ほんで正直な感想言ってください、ね。いや、俺、ほんまに言うから。はい。ガチで、うますぎるはちゃうやん。ほんまかいって、ちょっと好き欲しいやん、うん、もうちょっとここ、こうした方がええんちゃいまっか言いたいやん、うん、俺が作るやつよりうまいやん。いやいや、それはないっすよ。でもちょっと待って、ほんまにうまい。めちゃくちゃうまいよ、マジで。よかった。あ、ガラスープって、鶏ガラスープいいですよ。めっちゃええねや。悔しい。いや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 、だからね、また変えて日によって。うわ、ウェイめっちゃうまい。だってめっちゃ、ほら、カンナびっくりしてるやん。これマジパパ応援してない？うん。どうしてん？早かった。どうしてん？早かった。そのキャラが見えるんだよ。うん、ペンちゃんどうよ。みんな止まんない。おいしい。コジどうよ。うまい。うまいか。よかった、お腹空いてる時に食べてもらえて。いや、ちょっと後で食べ。うん、食べたい。あのね、お店よりうまいな、うん、ぐらいな感じ。食べながらね、申し訳ないけど、実は4人に1個相談があってやな。うん、コーチさんがね、はい、まあ、準レギュラーになったの知ってるでしょ、うん、名前ちょっと迷ってて。そうなんですよ。まあ、コーチユーゴっていう名前なんだけど、うん、今のところね、コーチユーゴ、ユーゴのウゴを取ってウゴサック。そ
魚魚ちょっとお父さん、お父さんナイスコメント魚みたいな。もう一個が、まあ、コーチさんの上の名前を取ってコチサック、うん、どっちがいいか、うん、でもやっぱりファンの方々にコチってなんか言われたりしません？コチユゴっていうちょっと、ね、あれをやったりとか、そうそうそう、うん、あったりするねんけども、これコーチさんが子供たちに決めてもらいたいって言ってくださった、やっぱりなんかちっちゃい子たちの呼びやすい感じだったりとか、うん、そういう覚えやすさって意味だったら、はい、どっちがいいのかなっていう素直な意見を、別に新しいの出してくれてもね、ああそれもええけど、うんうんうん、いや、そいや、マジで嬉しいですけど、俺こんな、もうこれガチガチです、こんな食べてくれるんですね。今多分、かんちゃんが食べていいって言ってるけど、そこそこ納得してるんですけど、なんかいいな、かんちゃん、かんちゃんずっと譲ってたからね、かんちゃんね、かんちゃん実はずっと譲ってたもんね、みんなの顔がおもろいのよまだあるから向こうに、まだあるよ、まだある、まだある、なんかこんな動画俺最近中国の SNS でなんか家族がこうやって食うてみたいなやつ喋らんと黙々と食うて、あれなんや見てまうな、あれX とかで見た、俺お父さんが食べな子供ら食べへんみたいなあれよう見てまうよ、あれな美味しそうでやつやけど、どうですか、ちょっと一人ずつ聞いていっていい、うご、ん、サックかコチサック、うん、どっちがいいか、まずじゃあ当時コチサックがいいと思う。コチサック一票。一票。センちゃん。センちゃんもコチサック。コチサック一票。コチ。コチサック。コチサック。カンナ。コチサック。わあ。一票。というわけでウゴサックでいきたいと思います。なんで聞いた。なんでだよ。最低すぎる。なんで聞いた。最低。最低すぎます。この子供たちの私の一票はっていう。え、子供たち今振ったんちゃうん。パパ行くよってやったんちゃうん。読んで行くってことはね。パパっていうやつやったんちゃうん。スクラム組んでたんですね。今スクラム組んでたんだけど。それは見えなかったわ俺には。こち作がいいかちで、うん。オッケー、じゃあはい。こち作できます。ありがとうございます。いずれ。胸にコチサックとかいた黄色いジャージ着てもらおうかなと、やっぱりメンバーカラーでもありますから、あのいつかまた来ていただき、いやいや全然全然よろしくお願いします。舞台終わってからにしてください。当たり前や当たり前やがな、それは やりかねないですよ、午前中行けますよね舞台の前の舞台終わりや、あ終わっ舞台終わって落ち着いてからの方がええやろ本番前言うてもセリフの確認とかせなさせ、ね、だから終わった後にそうね深夜1時ぐらいやこれるもんもあるみたいな。結構クレーンゲームとか貸し切るとき深夜やし。やべえ。その辺はちょっとマネージャーさんと喋って。いやいや。こんなん言うたら怒られんねん。無理さすなよって。絶対せえへん。それはもう舞台はちゃんとしっかり終わってから、またよろしくお願いします、はい、とか言うてたら、うん、つるーんと食べ終わりました。すごいよもう。綺麗に。ちょっと一言ずつもらおうか。当時どう？いやもう本当にマジでさっきも言ったけど今まで来た人の中で一番美味しかった。うわー、うん、そんなにか。これちょっとさ当時むっちゃ真似するしたら、そうだね、よく作るやんか、うん、当時は結構ね子供たちにも作ってあげたりするのよ、うんうん、ちょっと動画見、そうね、本当に作り方覚え、うん、はい、はい、簡単ながらせんちゃんどうでしたか？めっちゃ美味しかった。美味しかった？またこう作ってほしい？オッケー、パパもちょっと真似して作るねあーコジはめっちゃ美味しかった。美味しかった。うん、マジでなんか初めてな感じだった。確かに。僕がまずこうガラスープで作らないので、多分。うん。あと一番最初に食べたのはサラダの風味があって、あレタスね。でその後はめっちゃうまい風味。うまい風味が来た。最高。うん、最高。また食べたい。うん、また食べたい。わあ、よかった。さあ、かんな。はい、あのレタスとか。なんかいつものチャーシューじゃない感じのやつだったじゃないですか、うん、で、あとかまぼことかいつもとちょっと違うチャーハンだなと思ってたんですけど、うん、マジで味がびっくりするぐらい美味しくてまた食べたいなって思いました。え、ぶっちゃけパパのやつより美味しかった？うん、うん、普通に美味しい。余裕で余裕でとか言う。でもタイプが違うから。そうね。優しい。センちゃんどう？どっちも優しい。男同士。男同士のね。今日はそんなキャラで行くんかお前はほんまにな。
いや最高やったね。いや嬉しい。なんか俺振る舞ったことなかったんで。あ、そうですか。自分で食べる分しか作んないんで本当に。あの小石さん、はい、自信持ってください。よかったです。このチャーハンめちゃくちゃうまいので。いやでもこれ自信につながりました。いやほんまに。しかもちっちゃい子の舌って繊細じゃないですか。繊細繊細、ね、それで美味しいって言ってもらえたら。で気使ってる時と使ってない時僕分かるんで、やっぱり付き合い長いから。ああ。もう 100% 気なんか使ってないいやガチでした。よかったです。それはいや最高でした。最高です。よかった。さあというわけで、はい、ここからは当時のコーチさんへのお悩み相談。いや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 、僕が聞いていいよろしくお願いします。すいません。全然全然何でも聞いてください。答えられることであれれば。はい。いやもう今すごい緊張してるんですけど。いや緊張しないでくださいよ。本当にいいんですか。はい。まずは、目標の作り方。目標の作り方、はい、ほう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 。その自分の夢に向かって、うん、その突き進んで成功したわけじゃないです か、 だかそれに向けるその目標とかってどんな風に作るのかなっていう。あ、それで言うと、はい、俺ね、芸能界で芸能人になりたいって思ってないんですよ、はい。芸能人で生きていこうっていうのが全くなくて、はい、ね、本当にまあよくあるんだけど、事務所に入ったのも他選っていうか友達が勝手に履歴書送って、それで入ったんですよ。でそっからもうダンスも歌もやったことないし、芸能界テレビも分かんないから、もういつ辞めてやろう、いつ辞めてやろうっていうどちらかといったら超ネガティブな芸能界にいる中でも多分珍しいタイプ、はい、売れたいって思わなかったっていうか、その時にずっとそういうネガティブな思考だったんだけど、今のストーンズっていうメンバー他の5人に会った時に、こいつらのためなら頑張りたいっていう思いが出たのよ。そう、そこで人になんか与えるのってすごい好きな人だから、うん、一人で頑張るっていうよりか誰かのために頑張る人間だったから、だったらこの5人と一緒だったらやっていけるかなっていうので、そういう意味では6人での目標っていうのはたくさんあったかもしれない。なるほど。であれだよね、目標の作り方っていうのがあるんだよね、はい、ちっちゃい目標をいっぱい立ててるかもしれない。なんかそれこそ出たい番組に出るとか、なんか本当に美味しいもの食べるとかでもいいけど今高校生でね、はい、高校生ぐらいだったらこのブランドの財布が欲しいから自分でお小遣い貯めて買うとか、そういうなんか一つのちっちゃい目標を一個ずつ作ってっていつか大きい目標にたどり着くっていうか、一個ずつ与えられたものっていうのが一つずつ頑張っていけばそこの道に知らないうちに近づいてくるのかなっていう、うん、俺の考え方かな。で逆になんか今逆目標っていうか漠然としたあれだっけ、 YouTuber になりたいっていう大きい目標があるんだっけ。そうです、はい、そうだよね。だからそこに向けてもやっぱ YouTuber ってもう言っちゃえばさ、時代の波もあるわけじゃん、うん、当時くんが大人になった時にその YouTube が流行ってるかどうかもわからないじゃない、はい、で違う媒体で何が流行る時にその波にもついていけるように武器を持つっていうか、うんうん、このことだったら一つ自分でも何にも負け誰にも負けないなっていうものを作っとけば、自分が高校生だったらそれをやるなってすごい思うのよ。すごい、やっぱり考え方が全然違いますよ。うん、なんか、うん、はい、どういう考えだったのそれ。逆に言うと、いやまあなんかもうすごい大きい目標を立てて、うん、もうそれを成功するために自分が頑張るっていうことしか考えてなかったので。ああ、はい、まあそれはね一番大事なことだよね、うん、もうルフィだって海賊王になるって言ってずっと言ってるわけだし、はい、人の言葉借りると変だけど、中井さん、スマップの中井さんとか番組でお話させてもらった時に、デビューさせてもらった時、ストーンとしてデビューさせてもらった時ってやっぱり事務所のバックアップとかがすごい売り込みに行ってくれるのよ。そういうなんかこういうアーティスト出ますっていうの、そういうのでテレビ出て出させてもらえたりとかって、そこでやっぱ売れたりとかっていうのはやっぱ勘違いしちゃう人たちもいっぱいいるのよ。うわ、いろんなテレビ出れたわみたいな。そこはまあ事務所が頑張ってくれた。でもその後事務所が手を離した時に、自分のリュックサックの中には何が入ってるって言われた時に、何にも入ってなかったら上登山はできないわけ。事務所の力で山の中では上には頂上には一回見させてもらったけど、そっから先登るには自分の技術とかいろんなものをリュックにいっぱい詰めていかなきゃいけない。登山の道具がないから。それをなんか自分のために身につけなきゃいけないっていうのを中井さんから言われて、ああって思った時に、自分の中にカバン何入ってるんだろうなって思った時に、あ、全然今の装備じゃ上に登れないなって思うわけ。
だから当時くんもその大きいなんかそれこそ配信者になりたいとかっていう夢だったら、そこになるためだったらどのリュックが必要かなって、何のギアが必要かなっていうのを一個一個見極めて、ちっちゃいカバンの中でもどんどん入れてって、でそれを大きいカバンにして、そしたら自然と大きい山も登れるようになると思うから。だってゲームだってそうじゃん、強い武器持ってる人の方がさ、それは強いってなるわけじゃん、はい、だからその高校生のうちになんかギアをいっぱい集める、自分これ得意だな、ゲーム得意だなって言ったら、ゲームも得意でも今だってもう世界見たらオリンピック競技になるかもしれないじゃん、そのゲームが。だからそれを目指すんだったらそこのゲームのあれでもいいですし、なんか一個ずつなんかちっちゃいものでもいいからカバンに詰めていく作業っていうのが今のその年齢だったらできるかなって俺は思うから、俺は逆に東司君が今すごい羨ましいし、うん、でも逆に俺も諦めてないから、まだこの芸能生活って長いと思うし、自分の人生も長いから、俺も今集めてる最初、その一生懸命。だからそれ目標は、だからそのちっちゃい目標、そのギアを入れるための目標とかっていうのを、うん、作っていけばいいのかな、ちっちゃい。ちょっと言葉話すの下手だからまとまってないかもしれないけど、マジで最高ですなんか、はい、こっちにも刺さってます。あいい話聞いた、めちゃくちゃいい話。どう当時めっちゃいい話聞けた。いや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 、でなんかその自分の中でもちょっと考え方が変わったというか、うんうんうん、まあその今の話聞いた中で、うん、やっぱその自分の武器を作ることって本当に大事なんだなって。いやそう本当に大事思いました、うん、今聞いてて。今当時のちなみにリュックサックの中には何が入ってる？何も入ってないかもしれないいやいやでも普通はねそうなのよ、うん、俺も何入ってるって言われた時とかって何だろうなって思ったら、自分じゃ見えないものだったりとかっていうのは、多分俺が東司君のバッグを見たら見えるものって多分違うと思うのよ、うん、東司君の良さっていうのはもういっぱい詰まってると思うし、それプラスアルファ自分の自信を持てるものっていうものを作ると、なんかより自分の自信にもつながるし、芸能界とかで生きてる人ってすごい武器やっぱ持ってんのよ。みんなあの人たちにはかなわねえなって思うのがいっぱい見えるわけだから、そういうのをこの武器だったら俺立ち向かえるなっていうものを今のうちに1個でも2個でも、うん、見つけとけば多分必然的にオファーはかかると思うし、お兄ちゃんの立場として今カンちゃんがね芸能界とかデビューとかして、例えば先にメディアに出ることが多いとかっていういろんな感情とかもあると思うけど、兄弟ではあれ人は人だからそこを比べる必要ないと思うし、自分のペースで今やっていけばいいのかなっていうのは思うから。ごめんねめっちゃ俺喋っちゃった。最高です。あーすごいわ、マッチって、うん、当時、うん、ありがとういやいやいや、もうこちらこそ本当にありがたい。ごっつい話聞けたな、うん、すごい刺さりました。いやいやいや全然、本当にこんな貴重な話を聞かせていただいて、いやいやいや全然っすよ、これは本当にマジでありがとうございます。いやいやいや、いやこれは親としてもありがたいなと、うん、本当に悩んでたんですよ、どういう風にみたいな感じで。あーでもね、ぶっちゃけパパにもな相談あったけど、やっぱコーチさんが言うことは全然違うやんか。全然違います、ね、まあいろんな意見あるから、うん、俺の意見全部受け入れるわけでもないしなくてもいいし、はい、俺が言ったところでいいなって思ったら自分の中でピックアップしてくれればいいと思うし、これはあくまでも俺の考え方っていうか、はい、俺が今自分で実践してるやり方っていうのを、俺もこうやって話すのがちょっと恥ずかしいんですけど俺もね自分のことですからちょっと話すの恥ずかしいんですけど、俺はこうやって生きていこうっていう、ちょっとなんかじゃあリュックサックに何を入れれるかっていうのをパパにまた相談したらなんか協力するよ。いやでもそれはそうよ、だって一番ねすごい身近にいるんだからもっと逆にまあお父さんかもしれないけど尊敬できる部分たくさんあると思うから、そこはいっぱい吸収して、またなんか全然プライベートでも全然聞いてくれたら頑張るやん、答えるし全然ご飯とか行けたら全然いいやもう。まず一つ目顔芸あげるわあれあれはリュックさん、あれはいらないと、自分に来てる道じゃないから、深めのリップいっぱい入るそこそこデカめの顔芸のリップをもらう顔芸でパンパンなるからほんでありがとうございましたって。いや本当にありがとうございました。Thank you.
前か、俺の場所を荒らしているとは。うわぁ、いらおりゃぁ、うわやるな。お前が何レンジャーだか知らないけど、お前は何者なんだ。俺は仮面ライダーだ。仮面ライダーだと。待った方がいいな。これは何の時間だ。最後は一発を決めてやる。遊ぶって感じかな。分かった。じゃあここからはお任せします。はい。はい。ではスタート。何するの？じゃあまずご飯作る。これ？ご飯作ろう。パンがあるからパンはるちゃんやって。はるちゃん取るの？どれ取るの？あ、そっちから取るパターンなのね。それ何パン？ちなみに。ソーセージパン。ソーセージパン。はるちゃん好きなパンは何？え？本当に好きなパンは何？分かんない。分かんないね。せんちゃんパンケーキ作っとこう。あ、せんちゃんパンケーキ作ってくれてる。食べたいなパンケーキ。ちなみに生クリームがまあ苦手なんでカスタードクリームでお願いしてもいい？あれ？届かなかった。あれ？ホットドッグもある。ホットドッグも好き。これ食べていい？ホットドッグ食べていい？いいの、ありがとう。いただきます。チョコパイ。チョコパイ。チョココロネだよ。チョコロコネ。デスヨさんのネタ知ってる？知ってるデスヨ。これはるちゃんで、ホークにあるの。え、なんて？ホークに。ホークに？ホークの、猫のやつの、ホークの、へえ。缶がついてるやつのある。俺もそれ知ってる。美味しいよね。パンケーキできました。はい、せんちゃん。あ、ありがとうママ。いただくね。うわ、ちゃんと生クリーム抜いてあるわ。赤ちゃん。あ、事件です。じゃあシロップかけて。あの、ママ、フォークがない。フォークがないよ、ナイフしかない。フォークがない、ナイフだよね。
多くない？じゃあこれで修行して、じゃあこれで食べればいいか。ありがとう、ハグちゃん。よいしょ。おい、あ、すごい磁石なんだ。すごい磁石。ごめんなさい。玩具にびっくりしちゃって。いただきます。お、できたんだ。今ね、食レポしようと思ってたんだ。できたね。あ、せんちゃんめっちゃ美味しいわ。大志、大志、大志もいる。これもいい、食べないで。あ、いいんだこれは。これいいのね。アイス、じゃあソフトクリームください。いいよ、ありがとう。バニラアイスする。チョコがいいな。チョコ、チョコ刺されないんだよ、ほら。すいません。いちごで、いちごで。あ、いちごできた？コーンか、このカップどっちがいい？あ、じゃあ、コーンでお願いします。はい。あ、ありがとう。いただきます。あ、おいしいよ、はるちゃん。あ、ごめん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 、役に忠実だった。ごめんごめん。赤ちゃん、赤ちゃん、赤ちゃん、めっちゃ美味しい。美味しいよ。あ、いちごも、はい、カツオね。あら、いっぱいだ。ありがとう。じゃあ、はるちゃん、赤ちゃん食べる。赤ちゃん、はるちゃん、赤ちゃん食べる。ダメよ。じゃあ、いただきますしよう。せーの、いただきます。美味しい。ほい、恋はダメだよ。溶けた。ドーナツはあるから。あ、ドーナツ、おすすめは何ですか？おすすめはせんちゃんのおすすめ何？これね、なんかね、ごめん、ママのおすすめ何？せんちゃんはね、うん、これはなんか、あの、すみっこ暮らしの、あ、すみっこ暮らしね、知ってる、聞いたことある。あ、ね、絵が上に描いてあって、それがおすすめだと。おすすめね。お皿は？お皿、はい、すいません。お皿はこちらでいいですか？はい、お皿でございます。はい。赤ちゃん。赤ちゃん、赤ちゃんのおすすめはどれ？どれがいい？どれが好き？赤ちゃん。二つ。赤ちゃん。どれが好き？どれが好き？このドーナツの中、これほら、ドーナツどれが好き？いっぱい。いっぱい。全部ね。赤ちゃん、すみっこ暮らし知ってるの？知ってる。見たことある。あるんだ。キャラクター知ってる？このキャラクター。これ。なんで名前？で名前？頑張れ。なんだっけな。いけいけいけ。思いつかなかったら適当でいいぞ。いけ。いやー。へ。へ。ペンギン。ペンギン。正解。正解。イエーイ。いっぱいいるんだね、すみっこ暮らしのキャラクターも。ママ詳しいんだ。ママ好きなの？うん。ちょっと触れない。ごめんなさい。ごめんなさい。勝手に触っちゃってごめんなさい。え、お父さんは知ってるでしょ？お父さんはね、キャラクター一切知らないな。ドーナツ、ドーナツ、ドーナツ好き？赤ちゃんは何ドーナツ好きなの？食べれないでしょ。はい。ですよね。食べれないね。赤ちゃんは、赤ちゃんは何を食べるんだろうね。え、トロトロのご飯。トロトロのご飯か。あ、そうね。噛まなくてもいいやつね。缶詰とかも今いろいろあるしね。めっちゃくれるね。いっぱい。あ、落としちゃった。あれ、ママ何作ってんのそれ？ピザ。ピザ。ピザいいね。ピザ食べたい。ピザもサンドイッチもあるよ。サンドイッチも作ってくれんの？サンドイッチ作って。サンドイッチ、パン屋さん。お腹いっぱいになったよ。いっぱい食べて、アイスも食べたし、パンケーキも食べたし。お腹いっぱいだぞ。お腹いっぱいだぞ。それ何入れたの今？チーズ。チーズ。あっちが卵。卵で、それが？これはチーズ。チーズね。
せんちゃんのそれ何？何ピザそれは？これはエビ。エビ。エビのピザ。エビのピザ。いいね、エビのピザ。できた。ありがとう。あれすごい。全然乗っかってない。これ何？ベーコン？ベーコン。ベーコン。じゃあいただきます。あん。おいしい。おいしいよ。赤ちゃんが作ったと思えない。じゃあこれ2人分。あ、2人分。あ、じゃあ赤ちゃんと一緒に食べよう。赤ちゃんピザ食べれる？あ、ピザ食べれんだ。おいしいね。あ、ドーナツがもう。はい、じゃあ。何？次は。おにぎり。おにぎり。フードファイターだ、俺は。いただきます。お、おいしい。これ中身何？中身は梅干し。梅干し。あ、いいね、大人の味だ。ありがとう。はい、お茶。お茶。水分が大事だからね。はい。うん。おいしい。お茶。乾杯する？あ、飲めって。あ。ごちそうさま。カップラーメン。カップラーメンが好きだ。いただくわ。めっちゃ食べさせてくれるね。いただきます。おいしい。あ、でももうすぐお父さん仕事じゃない？そう、もうすぐ仕事なんだよ。そう、もうすぐ仕事だから行かなきゃいけないよ。はい、お弁当。お弁当、プレートでね。お弁当、これもっとお仕事行ってくればいい？うん。今日仕事遅くなっちゃうかもしれない。じゃあ最初、ハビリ行ったら。どこに行ったら？ハビリ。ハビリ？ハビリってどこ？え？はるちゃんのハビリ。はるちゃんのハビリ？これ、アイス。アイス、はい。じゃあ会社のみんなで食べるね。やだ。何？ダメ？作ってから。作ってから持ってくの？持ってちゃダメなの、会社に。お父さん残業かもしれないわ。夜食もある？はい。はい。行ってらっしゃい。行ってきまーす。終了。いやー、ポチさん、すいません。いかがでしたか？おそらく初めてのおままごとだと思うんですけど。かわいいっすね。確か、はい、困ったでしょう。いや、困りましたね。赤ちゃんは食べないって言われた時にはそうだよなって思ったよ。ピザは食べるんだ。ただ、はい、初めてとは思えなかったです。もうやっぱり子供たちも乗ってたし。いやいや、良かったですよ。多分今まででこれチャーハンやないけど一番長くやったんじゃないですか。ね、まさかのせんちゃんが最後オチ作るんで最後行かせてくれましたからね。そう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 。どうだったせんちゃん？楽しかった。楽しかった。はるちゃん、はるちゃん、どうでした？楽しかった。楽しかった。よかった。最高でした。うん、いっぱい食べさせてもらって。腹パンパンでしょ。そうですね。胸もいっぱいです。最高でございました。ママ、お疲れ様でした。お疲れ様でした。いやー、マジで最高でした。いや、僕も最高でした。ほんまですか？どうでしたか、トータルやってみて。いや、でも、なんですかね、動画を拝見させてもらってたので、はい、なんかすごい成長してるなっていうのをすごい感じたっていうのが確かにね、一番でしたかね。だからチラッと言ってくださってましたけど、ヒカルさんがやった時もう4年5年前やから、うん、そうですね。そのぐらいから多分見始めてたぐらいだったので。はるちゃんいなかったしな。いなかったっすよ。今もうみんな大きくなってみんな喋るし、トウジ君もね、真面目な。いやいや、ほんまにありがたい言葉もたくさんいただいて、いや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 、僕なんかでよければ。最高でしたよ。まあ、裏でもちょっと話しましたけど、うん、なんかまあ思春期だし、そういう年齢でいろいろ考える年頃でもあるのでね、うん、
プライベートで何でも聞いてっつって言ってくださって、当時もありがとうございますって、まだ俺プライベートで遊んでないのなんで先に当時が遊ぶのこっち詐欺したいなって小石さん好きやから、行きましょう行きましょう、そうそうとかも話したんですけど、おままごとも最高でした。いや初めて、難しかったでしょ、難しかったっすね赤ちゃん食べないって言われた時、俺もこの後何を与えるのいやこれはね、高知さんの方、応援してくださってるファンの方々も喜んでくださったんじゃないかなっていう、仮面ライダーも見事なやられっぷり、すいません、なんかうちの仮面ライダーがちょっと行き過ぎた、本当にちゃんとそこは教育した方がいい人がもうダメって言ったら止めるっていう教育が大事です、うちはいや、あれは逆に高知さんのリアクションが良かったから行っちゃいたくなったっていうのもあるかもしれませんけども、良かったですけど、最後マジで桃缶膝入れるうれやっ楽しくなっちゃったみたいで、いや本当に最高の動画になりました、はい、そして今おそらくこの動画が流れてる頃には舞台も、まあそうですね、本番中だと思いますので、はい、引き続き舞台も頑張ってもらって、はい、終わったらまたね、うん、そんな急ぎはしませんけどもなんか良きタイミングで、いやいや全然もう呼んでいただければ、いい感じの、はい、時間を空けて、必ず呼ばせていただきますもう言っときます、次おそらくジャージ着てもらいますから、ね、準レギュラーと聞いておりますので、わかりました、よろしくお願いいたします、はい、最高やったな、はい、はい、というわけでこちさくでした、ありがとうございました。最後まで見ていただきありがとうございます。インスタグラムのフォローお願いします。X のフォローもお願いします。TikTok のフォローもお願いします。またお会いしましょう。